久しぶりです。もきちです。このチャンネルは考古学の勉強をし直す元理科の先生が旅をしながら歴史を勉強するチャンネルとなっております。歴史のテストに書かれる答えを示す内容というよりは、さらなる問いを示してそれを自分で解きに行くものとなっております。そのため内容に間違いがあるかもしれません。最新の情報を参照しているとは言えないかもしれません。専門家のお気に召さないかもしれません。なぜなら昔から楽しんできた探求過程を自ら描写しようということを目指しているために、初めのうちからその過程をお話ししていくことになります。必然的に初期の動画ほどあるテーマについて扱い始めの動画ほど間違いが多くなると思います。そういう点がありましたら、ぜひ答えをコメントしていただくのではなく、こう言ってみろという形でご示唆をいただければ幸いです。調べるよりも考えること、考えるよりも行動してみること、見たもの、感じたものを大事にしております。好奇心をともに気の向くままにそれぞれなる歴史の旅、お付き合いいただければと存じます。今回は前回の動画、鹿島行き須方面への旅から見出されてきた最近のテーマである西から東への織物、朝や火事の移動、それから東西を行き来する千円の文化という大きなテーマを扱っていきます。特に印部さんの足跡をたどって鹿島や香取神宮との関係が何か見出せればいいかなと思っております。今回の内容としては、阿波地方の紹介、立山駅周りのランチ、それから須崎神社、阿波神社への訪問となっております。前回までの香取鹿島方面と同じく1回でご理解しきれるようなものではないと思っておりますので、今回はロケハンぐらいのつもりで軽く見て回ったものをご紹介したいと思います。阿波地方は千葉県南部房総半島の南側に位置します。館山市、南房総市、鋸南町、そして鴨川市の一部が阿波と呼ばれ、古くは阿波の国として独自の文化圏を形成してきました。海に囲まれた自然豊かな土地は古代の航海交易の拠点であり、祭祀の中心でもありました。東京方面千葉市からは、千葉駅から内房線に乗って約2時間で館山駅に到着します。車でのアクセスは海上トンネルアクアラインや京葉道路、東関東自動車道、館山線を利用すればスムーズに行けます。今回は電車での旅路をたどりながら駅周辺の雰囲気も楽しんでみましょう。館山駅に降り立つとまず目に入るのは海の匂いが漂う駅前の穏やかな風景です。ここでぜひ立ち寄りたいのが地元の海鮮を扱う食堂です。今回立ち寄ったお店では、うちにはマグロとサーモンはないよと笑いながら地元で採れた新鮮な海鮮を使ったお寿司や料理を提供してくれました。いくつかお店の選択肢はあると思うので、選択はご自身で季節の味覚をぜひ味わってみてください。私個人としてはマグロやサーモンよりもこういう地魚の方が嬉しいですよね。それでは駅を後にしまして最初に訪れるのは須崎神社です。ここには一宮という碑が立っておりますが、阿波の国一宮は実際には阿波神社の方とされています。ところが江戸時代の老中松平定信さん、有名ですねが、奉納した変額には阿波の国一宮須崎大明神と刻まれたところから一宮を称していた向きもあるようです。ご祭神は雨の日の目の御事、神位は平安時代に正一、鎌倉時代に現行の戦勝祈願で勲二等に叙され、明治6年には献社とされています。大鳥居をくぐり格調のある門を抜けて長くて急な石段をゆっくり登ると威厳のある本殿が姿を現します。階段を登る前の境内には江戸時代の奉納文書や古くから伝わる御神教にまつわる記述が刻まれた石碑があります。ここに記された雨の富の御事が御祖母ですね、天の日々の目の御事の奉仕された御神教を神霊として須崎部の御たらし山に祀られたという逸話は神社の創建伝承の核となる重要なエピソードです。この神社は歴史的にも多くの武将や大名と関わってきました。鎌倉幕府の初代将軍源頼朝は戦勝祈願安産祈願に訪れ、太田道灌はここから分霊し江戸神田明神を誕生したと伝わります。また後に房総地方を治めた里見氏は神領五国を寄進し幕府から信条を受け取りました。さらに先ほども話に出たように江戸幕府の老中松平定信は神社に変額を奉納し神社の格付けを高めました。須
須崎神社周りでもう一つ見つけた興味深い点として角崎踊りがあります。県や国の無形民族文化財に指定されたこの踊りは弥勒踊りと鹿島踊りが合流してできたもので、地元では美濃子踊りと呼ばれているそうです。太鼓役が1名、歌役が2名を中心に踊り手が円形に取り巻き、リズムに合わせて軽やかに回ります。弥勒踊りでは音部と扇、鹿島踊りでは扇を取り物として持って踊るのだそうです。どちらの踊りも海の安全を司る鹿島の神に関係するそうですが、鹿島踊りの方は鹿島の地震が1年の吉居を告げることぶれに由来し、相模湾西岸にも伝わっているそうです。相模湾の西岸といいますと、つまり伊豆の東部の方ですね、そちらの方では男性が四角の形、方形に並んで踊るという点で少し変化が見られるようです。一方、弥勒踊りの方は弥勒が海の彼方から訪れ豊作や繁栄をもたらすと願う内容で、念仏踊りの系譜にあたるそうです。これらの踊りは房総半島と伊豆、それから相模湾を結ぶ文化交流の証でもあると同時に、鹿島の信仰の広まりの証拠としても見ることができそうです。須崎神社とその祭礼は古代から続く神道の力と東西の文化が交差する房総の姿を映し出しています。次は阿波神社へと足を運び、因兵衛にまつわる神話に迫ります。それでは立山駅から車で約20分、阿波神社へ向かいます。この神社は阿波の国の一宮として最新に雨の太玉の命を祀っています。雨の太玉の命は因兵衛氏の祖神親神とされています。神武天皇の勅命を受けた雨の富の命が雨の東の命の孫を率いて四国の阿波の国に到来し、朝や火事を終えて親軍を創設したと伝えられていますが、その後さらに四国の阿波の因兵衛は一部を率いて黒潮に乗って豊穣の地を求めて東国に渡来し、その親神ですね、雨の太玉の命を祀って阿波神社を創立したとされています。今回は阿波神社の雰囲気に圧倒されて写真はあまり撮らなかったのですが、こういう古い神社だと雰囲気がありますよね。今回はそのご優勝を確認することにしましょう。旧寛平大社にあたり雨の太玉の命が主催神、先ほどの須崎神社に祀られていた天の日の目の命が一緒に祀られています。また拙者には雨の富の命も祀られています。演技式では大社だったということです。この主催神の雨の太玉の命は中富市の祖神親神でもある雨の小屋根の命とともに天照大神の側近として仕えていて、祭祀を司った重要な神様とのことで、因兵衛氏の廃墟を支えるポイントとなっていますね。それから拙者に祀られた雨の富の命も雨の太玉の命の孫として実際に四国から房総への移動を率いてきたその人であって、この阿波神社の場所に本拠を定めてさらに内陸へと進んでいって、房総半島に朝と火事を繁殖させて産業地域に広めたというところで、主催神を含め日本産業の総親神とされているとのことです。この辺りの記述を見ますと、前回動画に出ていた千鳥神の静神社ですね、竹の葉槌の巫女というところとか、その他朝や火事の産地がどう広がっていったのかというところが気になります。朝だけ見ても、下総とか上総の語源となっているですね、房の国、下総の総ですねの字っていうのが朝から来ているっていうのもあるし、あとは東京の周りでも麻布とかね、朝がついている地名がありますよね。なので踊りと同じように相模の国とか、今でいう神奈川県の方にも広がりが確認できるのかもしれませんので、そのあたりもまたいずれ見ていきたいというところでございます。はい、ここまで阿波地方の神社と祭り、それから因兵衛氏の神話に迫ってきました。次に向かい合うべき新たな問いとしてどんなものが考えられるでしょうか。ここではいくつか挙げてみたいと思います。1つ目は因兵衛氏は声援の伝播に関与したのかというものが挙がります。今のところその因兵衛氏と声援は関係尽きる証拠は目にしておりません。なのでどうも鹿島やエキスで見てきたような声援の伝播を裏付けるような証拠としての結びつきが定かではないところです。この辺りを示す資料がないかなと思ってネットで検索をしたりもしてみましたが、今のところ引っかかってはきておりません。で関連して2つ目なんですけど、その一人部との関係ですね。一方でこの朝や火事を房総半島で広げたというところは確かなようではあるので、
その鹿島香取との関係でいうと竹の葉槌の命ですね、大神神社静神社との関係で一人部あたりとつながってこないのかなというのが次なる疑問なわけです。で一人部っていうのはこの織物を生産する部民なんですけども、これがその因部氏が採取を行っていた点からするとあまりこう直結してこないような感じなんですけれども、そのあわやかじという意味ではつながってくるのかなというところで、これは検証が必要かなというところです。はい、この点は結局その同時にですね、千円と朝やかじの伝播の経路とか時期がどうであったのかという問いにも結びつくわけです。同じ人々によってもたらされたならば、時期も同じ時期なんでしょうけれども、時期が違うとなればまた別々の人々がですねこう関与している可能性というのも上がってくるのかなと思いますので、千円や朝かじの伝播も別経路別時期かというところが次なる問いになります。最後に突然ちょっと飛んでしまうんですけど、先日新潟に行く機会がございまして、でその際には少し距離も離れているので訪れることができなかったのですが、越後の一宮で弥彦神社っていうのがあるんですね。でこの社殿によりますと、ここに祀られている雨の籠山の命っていうのは神武天皇の命を受けて越の国の開拓のために越後の国に上陸し、地元民に漁労や製塩、稲作、養蚕などの産業を教えたとされています。でこの雨の籠山の命っていうのが、尾張氏の祖神親神とされている神様でもあるんですね。で尾張氏って名古屋じゃないですか。なのでそっちの方と関係しているこの神様がここに出てくるのは不自然だっていう意見もあるみたいなんですけれど、そうすると実際はその崇神天皇の時代に描かれている指導将軍っていうのがいまして、大彦の命っていうのがいるんですが、その方が戦意を伝えたのかもしれないんですよね。なんでこの2つのお話はそのまま受け取るとちょっと時間的にラグがありそうなので、どっちかが正しいのかどっちも正しくないのかもしれないんだけど、いずれにしても史実としてのその証拠付けっていうのは不十分なようなので、この辺りも実際に弥彦神社周りを調べてみると、もしかしたら何か出てくるのかなっていうような感じはしています。でこれと同じような感じで、この指導将軍ですねが、死を運んだっていうタイミングに当たるのかもしれないので、今までのその疑問を、ひっくり返すことにもなるんですけど、もしかして運んできたのは指導将軍なのではないかという可能性も残しておけるのかなというところで、4つ目の問いとして挙げています。でこれらの問いは今後の研究課題ということで、いずれ掘り下げていきたいと思っております。コメント欄でご意見やご質問などお寄せいただければと思います。はい、ということで阿波の田んぼはいかがでしたでしょうか。古代の神話と祭礼、それから今も息づく文化遺産が織りなす房総の魅力に思いを馳せていただけたら幸いです。次回は大神神社静神社周りに行けたらいいなと思っております。ぜひチャンネル登録と高評価、そしてベルアイコンのクリックをお願いいたします。それではまた次の歴史の旅でお会いいたしましょう。